はい、側面ポコポコさせます。はい、皆さんおはようございます。セノンです。はい、今日も元気に編んでいきましょう。前回からですね、猫さんのモフモフのマフラーは前に作ったんですけど、同じ毛糸が余ってますのでっていうことでバッグを1個作ろうと決心しまして、で作り始めております。まずは底ですね。底の部分、バケツ型バッグにしようと思ってますので、丸で編んでおります。で、前回どんな模様にしようかね、途中でね模様を入れました。こんなちょっと引き上げ編みでね、増し目の部分を作っていったら、こんな綺麗な模様が出てきましたので、本当はこのまんまこう側面いってもいいかなとも思うんですけど、今回はまたちょっと模様編みを変えて、もう側面はポコポコにしようかなと思っております。側面ポコポコで、今1段ですね、まあ細編みで全部で何段編んだんだ、 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 段、11段まで編みました。11段まで編んで、でそこからですね、1段細編みで増減なしで編んでおります。でここからちょっとね、側面ポコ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 さんにしていこうと思っております。で今この底を作るのに約一玉分ですね。これ一玉分はもうペロッと使ってしまいました。なのであとね、二玉手つけてないのがこれ入れて三玉あるんですけれど、ギリギリかもしれないギリギリかもしれない。やっぱ結構使いますね、糸をね。まあやっていきましょう。で、今回やりたいこと、ポコポコ、もう本当はポコポコにしたいので、パプコン編み、パプコン編みをしていきましょう。で同じところに長編みをボリューム出しますよ。3つでしょ。これで長編み3目分、あと2目、長編み5目、長編み5目を1つの穴にガツツンと作ります。1,2,3,4、これ立ち上がり3目なので5本目、まあ、長編み換算ですね。5本作りました。じゃここから、はい、針外して、で1目、この1本目ですね、 1,2,3 目目、鎖編み3目目のところの真ん中ブズッと刺しまして、そしてこの今離したばっかりの輪っかのところに針戻して、この糸ここかかってるところを、はい、よっこいしょって持ってきます。ポコッとします。すごいポコッとします。今こうキュッと引き抜きました。引き抜いてそのまんま次隣の目ですね、隣の目に長編み、はい、でまた隣の目に1本目、2本目、3本目、4本目、はい、5本、長編み 1,2,3,4,5 5本編みました。じゃあここでまた針外して1本目の目を拾って、はい、糸戻してよこしょ引き抜いてきます。すごいボリューム、かなりすごいポコポコ、 すごいナイスポコポコ、ものすごいボリュームのある側面になると思います。こんだけボリュームあって大丈夫かな大丈夫かな、こんだけボリュームあって大丈夫なんだろうかという心配も出てきてますけれど。3目にする？じゃあさすがにこのボリューム感はバッグで持つちょっとイメージがね、3目にしよう。さすがにボリュームありすぎ、ボリュームありすぎ。はい、ボリュームありすぎました。まあとりあえずこれが長編み5目のね、
パプコーン編みでございました。一つのところに長編みをこうね、編んで、で、一目目、針外して、一目目を拾って、針戻して、ぎょっと持ってくる。これがパプコーン編みです。はい。で、隣にすぐ長編み。で、隣、今度は、はい、長編み3目にします。3目、3目。3目だと、そこまで、ボリュームも出ないし、でもポコッとしてるし、ちょっとさりげない感じに。あまりにもちょっと今、やっぱ糸が太い分だけ主張が激しかったので、ちょっとだけ控えさせていただきました。まあ、これをちょっとぐるっと一段やっていきましょう。目数は変わりません。増減なしの状態です。で、これを、このポコッとを、私ね、3段ぐらいあればいいと思うんですよね。3段ぐらい編んで、で、次、猫さんの毛を編みつけられるような土台として、形を作っていこうと思います。ポコポコ、まあ、さっきよりポコポコっとしてるけど、なんか攻撃的じゃない。って感じ、優しい感じがする。まあ、ただね、糸を使うことには変わりないので、どんどん今糸がものすごい勢いで消費されております。あ、ちょうどいい。ああ、ちょうどいい。はい、パプコーン編みを編みまして、よいしょ。で、最後、長編み編んで。はい、ちょうどいい。一番最初のパプコーン編みに到着いたしましたので、引き抜き編み。ちょっと全部パプコーン編みに。なっております。で、ここからちょっとね、これそこの懐がボコボコしてんのよ。で、ここから2段目に行きます。2段目、はい、鎖編み3つ編んで、はい、次の段です。釘、はい、鎖編み3つ編んで立ち上げて、隣の長編みのところの上にはパプコーン編みで、パプコーン編みの上には長編み、隣のパプコーン長編みの上にはパプコーン編みと交互に入れていきますね。ちょうどパプコーン編みとパプコーン編みの間にパプコーン編みが来るっていう風な編み地にします。で、当然ですけど3段目はまたこのパプコーン編みとパプコーン編みの間ですね、間にパプコーン編みが来るって感じのポコポコ加減にしようと思います。そうですね、これでいきましょう。で、これで3段目まで編んで、そこからは土台作りに入ります。まあ今日はこのぐらいかな。ちょっと急いで編みたいところは山々なんですけれど、今日はこれからお買い物に出ねばならんので、今日はこれここまでかな。とりあえず編み図を書きましょう。はい、編み図はもう非常に簡単でございます。もうパプコン編みしかしておりませんので、まず、まあ、増し目をしてきた底の部分があるんですけど、そこから増減なしで1段。増減なしです。細編みをバーッと編んで、ちょっと目を落ち着かせておきました。で、そこからですね、はい、ここに、まあ、鎖編み3目で立ち上がってから、長編みを2本編んで、長編み3目のパプコン編みをします。で、まあ、いつもの私だったら多分ここに鎖編み一つ編んで一目飛ばしてこの隣にパプコン編みっていう風にやっていくと思うんですけど、今回ちょっとね、目が詰まって欲しかったんですよ。間開けたくなかったので、パプコン編みの隣の目には長編み、隣の目にはパプコン編み、隣の目には長編みっていう風に目を詰めてあります。それだけね、目数をみっちり編むので、ちょっと時間かかるんですけれど、その方がバックとしてはね、いいかなと思いまして。で、その次の段ですね。次の段は、パプコン編みの上には長編みですね。長編みが来て、長編みの上にはパプコン編みっていう、こう、ちょっと間を取るように、交互にね、こう、パプコン編みとパプコン編みのちょうど真ん中にパプコン編みが来ます。っていう、そういうちょっとポコポコの模様にしました。で、同じですね。3段目も次はパプコン編み編んで、パプコン編みの上には長編み編んで、長編みの上にはパプコン編み編んでっていうのを3段、もう本当に今回3段だけにしようと思います。で、3段だけ編んで、で、そこから猫さんの毛を
編みつけるような土台作りをしていこうと思っておりますので、土台のそのね作り方はマフラーと一緒で、今の思っているのは本当に同じです。これです。細編みと鎖編みを一緒にこう一個ずつ交互に交互にやっていく。そしてそれもよいしょ、はい、しかもそれもこう方眼編み状態でやっていこうかなと思います。多分ここまで編んで、その後方眼編み状態ですね、パプコン編みの上に細編み編んで、鎖編みで一目スキップして、またパプコン編みの上に細編み、鎖編み一つして一つスキップして、パプコン編みの上に細編みっていうのをぐるーっとやっていって、次の段も細編みの上に細編み、鎖編み一つして細編みの上に細編み、これをずっと欲しい高さまでですね、欲しい高さまでやろうと思います。今結構な大きさなんですよこれ。実は予想してたよりも、自分の中でこのぐらいのバッグがいいなって思った長さが結構大きめだったんですよね、まあ、今回ちょっと大きくてもいいかなと思いまして、お財布とかなんとかの他になんかね、買い物袋に収まりきらなかったね、なんか食品とかも入れそうな予感がしますのでたまにあるんですよ、持ってた袋よりもいっぱい買っちゃうことが。なのでまあちょっと大きめで、ただちょっと浅めっていうんですか、浅めなカゴっぽい感じにしてもいいかなと思ってますので、そんなにすごい大きい高さにはしないどこうかなと思ってますので、まあ、次回までにですね、これそうだな、この方眼編みのいいところまで編めてたらいいかなと思います。うん。でまたこれね、いい感じの形になったら、また今度は猫さんの毛を編みつけるところと、あと持ち手作るところですね、持ち手を作るところ、その部分をちょっとやっていきたいかなと思います。はい、それではまた次回ですね。次回はだからちょっとこれ間に合わないと思いますので、別のことをやろうと思います。今ねこれでちょっと衝動買いして、全色一玉ずつ買ってきているこのゴエンデスシリーズですね、ファインメリノを使いまして、お座布団カバーを編み始めようと思います。はい、それではまた次回ですね。次回も楽しく、もう年末に入ってきますよ、これから入ってきますよ、忙しくなりますよ、皆様もお体をお大事にね。なんかもう寒くなってきて、風邪とかもね、普通に風邪とかも引きやすいですし、私先日インフルエンザの予防接種も受けてまいりました。はい、それでは皆さん、あったかくぬくぬくしながら暖かい編み物で楽しもうではありませんか。それではまた、じゃっ